強いよ。私が描いたこの絵が壁紙カエルゾ計画。一生懸命描いたこの YouTube でも発表してきたこの絵がいよいよ剥がされます。これ剥がしたやつって綺麗には剥がないですよね。剥がないですね。もう粉々になっちゃいます。そうなんだ、はい、これ上のね、実はね、ちょっとねペンキがついちゃってるんだから全部変えなきゃいけないんですよね。で、結局色は、これが周りこれね、はい、綺麗なエメラルドグリーン。そうですよね、はい、トイレっぽくならなければそうですね。で、この天井も、はい、梁までも同じアルゾグリーンで、はい、この上だけが、はい、大好き、きた、黄色、どうなっちゃう想像つかなすぎるんだけど。いや、かっこいいですよ。野球場っぽく、なんかこの太陽とこの、あー、なるほどですね、グリーンにしたいんですよね。いいですね、下もすでにグリーンですからね、はい、全然。これちなみにこっちもあれですよね。はい、同じです、エメラルドグリーンですね、こっち側。あちらの方も外して、はい、そうですね、棚一度外して、うわ、こっちもですよね。そうです、そこもです。うわ、だいぶ変わりますよね。だいぶ変わります。そうですね、どうなっちゃうの、まあ、今今でかっこいいんですけどね。でもこれはこれでいい思い出です。そうですね、はい、かなりまたなんか思い出たら書きます。そうですね、かっこいいです。よろしくお願いします。お願いします。すごい明るいです。さあ、そしてユウスケ画伯が描いていたあの壁、ドーン、ご覧ください。この蛍光色というか、この緑、エメラルドグリーン、すごい。このまた野球館をイメージして、この地面というか床にこれを引いたんだけど、これに合うかも。緑を基調とした、そしてユウスケカラーの黄色、天井に青い装飾、もう太陽つかまえんぞばりに、でこの照明も変えてみました。うこっちはこっちでちょっと光が入ると、このブラインドを開けるとちょっと青っぽく見えます。エメラルドグリーンにちょっとこうスカイブルー、淡いスカイブルーというか、いいよね。よし、さあ心機一転、私の YouTube 部屋、これからお楽しみに。完成！
ケツドンって当てたよね。はい、びっくりしました。